子どもたちの大好きな給食。道東の標津小学校では今週はいつも以上に楽しみな時間です。それもそのはず、今日のメニューは今年標津町が漁獲量日本一だったというニシンのかば焼き。実は今週、町内のすべての学校でニシンをはじめふるさとならではの特別なメニューが提供されています。すっごく美味しかったです。ちゃんとニシンの骨も食べれるし、ニシンの味がちゃんと出てるからすごい美味しい。このメニューを考えたのは標津高校の生徒たちです。地元の食材を美味しい給食にできないかとアイデアを出し合って決めました。今日は標津でたくさん取れているニシンを活用、味だけではなく地元が誇る豊富な食材を学んでもらうことも狙いです。ニシンが標津で取れてるっていうのは知ってました？知らなかったです。こんなに取れてんだっていう感じで驚いた。高校生が考えたメニューは今週の月曜から金曜までの5日分、いずれも地元で取れた鹿肉やホタテなどを使用しています。斬新だったのが月曜日のメニュー。見た目は普通のカレーですが、隠し味に使われているのはなんと羊羹です。町を代表する銘菓を使用していて、ほんのりとした甘さが癖に。自宅で作るカレーの隠し味にもおすすめだということです。高校生らしい自由な感性で給食のメニューを考えた標津高校の生徒たち。メニュー開発で何より心がけたのは、これまで育った地元への感謝の気持ちでした。町全体にその恩返しをできたらいいなと思って作っていました。美味しいのでぜひ食べてみてほしいなと思います。今回のこのプロジェクトですごい本当に地域の多くの方々と接することができて、サポートしてもらったので、さらに地域に恩返しできるような活動を来年度に向けてしていきたいと思っています。高校生の斬新な発想で小学生がふるさとの味を学ぶ、地元食材の魅力を知る標津町の食育はこれからも続きます。